何食べるかと言いますと、もうすでに予約してますお店を。なんということでしょう。なんということでしょう。隣に奥さんいるんですけど、奥さんにも内緒にしてました。お店を。お店どちらに、あるかと言いますと、こちらのホテル。言ってくれる？ワンカーできたけど。今回予約したのはこちらのホテルですね。こちらのホテル、ザ・パークフロントホテル@ユニバーサルスタジオジャパン。こちらのね。フォトスポットになってます。じゃあレストランの方に向かいます。すごいね。案外のあのレストランやと思った。5番。なんかな、うち行ってみよう。あ、来た、ここっすね。アーからです。はい、こちらのレストランに今回ね、行きたいと思います。予約しましたね。行きたいと思います。すごい、かわいいね。これです。クリスマスフェア。こちらをやってますので、行きたいと思います。いらっしゃいませ。予約してから。はい、はい。少々します。お待たせしました。エクストラコールドで。エクストラコールド。はい。はい。奥さんがね、アレルギーを持ってるんでね、今、ヒアリングシートを書いております。はい。で、シェフの方から名刺をね、いただきました。こちら、スポーンのお客様。はい。はい、ありがとうございます。
ちら年表でございます。はい、ありがとうございます。失礼しました。エクストラフォースプモーニー、プモーニー、乾杯。うまっ、うまっ、プモーニー。前はさっくです。じゃあちょっとお料理の方ね、見ていきたいと思います。ハーキーのクリーミーに愛術のカニのクリーミーグラムです、ね、シュリンプのチリソース。あ、美味しそう。これ鶏のニンニクみたいな天ぷらです。天ぷらエビとさつまいもとかもさつまいもとか国産牛のロースビーフ。ラーメンもあります。ラーメンもあります。すごいトッピングも充実。コーンもある。スパムとかもスパムもある。すごい飾り寿司クリスマス風みたいな。いなに寿司クリスマス風、かわいい。どて焼きです。どて焼きあるで、黒吹き大根で、こんな感じですね、ドリンクは。コカ・コーラかな、基本コカ・コーラで、アイスはシューアイスか。シューアイスに普通にカップアイスで、あ、なんとなんとチョコレートファウンテン、しかも白と黒ある。へえー、でバナナ、パイナップル、マシュマロ、ミニパンケーキ、あ、すごい生クリーム、カラースプレーかけ放題です。すごい、トッピングめっちゃある。コーンフレークもすごい。ロマネスクのツナソースマリネ、星になってるよ。星になってるね、すごい。で、マリネサーモンで、赤ピーマンのムース、ターキーのエスカベッシュ。すごい、ケーキ充実。すごい。プリン。フルーツと練乳のテリーヌ。生チョコ。アンズとココナッツのムース。で、カップケーキ。で、ブッシュドノエルですね。クリスマス。で、フルーツタルト。フルーツタルト、リンゴのケーキ。ケーキ、ブラウン、フルーツカクテル、フルーツカクテルね。で、パイナップル、ムカ、タルト、あ、すごい、タルトレット、カナッテ、全部ね、これ温めるトースターが入ってます。ヘーゼルナッツデニッシュ、バタークロワッサン、美味しそう。で、バター、イチゴジャム、この辺も全部ついてます。鶏とキノコ、鶏とキノコのクリームスープ。で、カプレーゼクリスマス風、あ、すごい。これはデビルドエッグ、デビルドエッグで、野菜はルーラーで、こっちサラダ、サラダ、メランジェサラダ、メランジェサラダ、コーン、トマトマリネ、ドレッシング、
はごま醤油、シーザーサラ、シーザードレッシング、玉ねぎ、フライドポテトか、フライドポテト、骨付きフライドチキン、ローストチキンですね、ローストチキンのメテリアソース、パンの、パンをつまんでいる、今から見るのがついてる、すごっ、魚のソテー、ナポリタン、ナポリタンポトフ、ポトフでお茶漬けコーナーです。すごいね、めっちゃトッピングもある、まあ、明太子、鮭、三つ葉、わさび、あられ、鶏玉、青じそと、きゅうり、ゆず大根ですね。これもしかしてカレーちゃん、カレー、ビーフカレーもあります。ラッキョウ、福島漬けで、味噌汁がネギ、ネギとパパです。ビーフピラフやって、これ後でちょっと買いますよ。以上です。以上がメニューになります。気になるね。わからまずはどうぞ。はい、おいしい。かぼちゃとシスト、シスト最高ですね。以上です。すごいね、その場で揚げてる。大根おろしとか、大根おろし、抹茶汁とか、天つゆね、サーモンと鴨の炙りとスパム、あとマグロと、はい、それは一緒でよろしいですか。大丈夫です。はい、その場で見る。
ありがとうございます。ありがとうございます。そしてこちらのハケで持っていきます。なるほどね。わさびもお好みで。これな意外と垂れへんねん。へえー、すごい。ちょっといる？うんうん。いらん？それでも任せます。ちょっとだけ。オッケー。へえー。これ可愛かったし。可愛いな。これかな。可愛い。ギュってなってる。ギュ。カニカマか。カニカマの枕。そうじゃない？多お料理、お寿司も取ってきました。ローストビーフ取っていくから天ぷらも揚げてもらいました。揚げてもらいました。揚げたって。あとローストビーフですね。こちらもいただきます。よいしょ、お寿司からいこうかな。うん、寿司何にするかもの上あれ寿司とはないものかマグロをいただきます。いかがですか？うん、いいね。いい感じに酢が効いてるよね、寿司飯。美味しい、美味しい。全然食べれる。サーモン、うん、美味しい、うん。カモ、カモです。いただきます。めっちゃ美味しい。サンタだよ、サンタじゃあこちらいただきます。ローストビーフ、あ、うまっ。めっちゃ美味しいね。めっちゃ美味しい。美味しい。やば。すごい。おろし醤油、おろし醤油ポン酢。美味しい。マッシュポテト、うまっ。あげる、うん、赤ピーマンのムース、あー、うん、もちろん美味しい。チキンライス、なんかチキンライス食べてるみたいあ、よく言えば、ね、美味しい。いなり、クリスマスバージョンの稲荷さん、よし。シシト、シシト抹茶塩天ぷらです。
美味しい。美味しいよね。本当に。サクサク。全然脂っこくないし。全然。いけるよ。脂臭くないです。美味しいです。めっちゃ美味しいです。カニです。カニ。カニのクレープ。あ、潰しちゃった。クレープ。また。いただきます。うんうん。美味しい。美味しいわ。はい、蒸し鶏です。美味しそう。あ、うまっ。うん。これやばい。美味しいわ。幸せやな。いっぱい食べれて幸せです。こちら行きます。こちら美味しそう。一口サイズ美味しそう。サルト生地で美味しそうに。いただきます。美味しいぞ。うん、うまっ。全然温まってないね。はい、マリネ行きます。サーモンマリネですね。サーモンマリネ行きたいと思います。いただきます。うまっ。すごい、塩と豚骨と塩、豚骨、醤油。どれがいいですか。醤油です。やばいな、これ豚骨にしたらさ、生姜入れる。入れるな。やばい、豚骨するじゃん。やばい、迷うな。豚骨。すごいな。大きさです。小さい。わんこそばけえ、そうやったらさ、塩も醤油もいけんじゃん。じゃあ次回は伸びちゃう。うん、食べてみましょう。はい、ありがとうございます。生姜は乗せないですよ。生姜だけですよ。メンマ、メンマは入れます。こんな感じでどうですか。いいよ、シンプルだけど美味しいよ。ネギはのせません。豚骨ラーメンです。で、一口いただく。こちらっすね、豚骨ラーメン。見えるかな、紅生姜しか見えない。はい、豚骨ラーメンですね。こちら、食していきたいと思います。すごいよね、目の前でラーメン作ってくれる。ね、めっちゃすごい。いただきます。え、普通にうまいね。うまいで。珍しいな、ラーメンに厳しい。うまいうまい、普通にうまい。やっぱり塩と醤油もワンモアしてこない。うん、美味しい。やばい、ビュッフェのラーメンでこんなの初めてかも。いや、てかビュッフェでラーメン食べたことない。美味しい。なんかぴょっていってまう。うん、うまい。黒吹き大根です。いただきます。こんな感じ。いただきます。ちょっと冷たいけど、美味しい。あ、美味しい。うん、うん、肉味噌、美味しい。
まいわ。はい、じゃあ醤油ラーメンからいきたいと思います。うまいかな。いってらっしゃいませ。うまいやんけ。マジで？うん。美味しいです。まあ、だしはあんまり効いてないね。醤油は？うん、醤油って感じ。美味しいわ。塩ね、塩ラーメン。いただきます。塩ラーメンいただきます。あー、うん、でもあの、なんだっけ、うん、悪くはないよ。うん、うん、うん、すっげーあっさりしてる。悪くはない。コメントに困る。豚骨が一番。豚骨一番や、間違いなく豚骨が一番でした。美味しいです。でもはい、デザートのラインナップがこんな感じなんですけどね、全種類取っていきたいと思います。プリンはこれで取っていく。うん、まずプリン。うん、テリーヌと生チョコ食べる。生チョコ2個、うん、すごいね、このスライドなんですよね。手前にゆっくり引いてる。で、ココナッツ、あんずとココナッツのムースとカップケーキ。手でいっちゃいます。カップケーキと、あと無償のオイルですね。怒られる。怒られるかな。で、フルーツタルト。フルーツタルトですね。フルーツタルト、リンゴのケーキ。リンゴのケーキです。リンゴのケーキ。と、ブラウニーかな。2個？これは。2個。チョコのブラウニーです。これで全種類制覇になります。高いよね。なるほどね。カルピスどこ？これか。これってどこ？どこでもいいんだよ。ホワイトチョコとミルクチョコレート、バニラ、カルピス、ユーズ、チョコレート、すごい。じゃあこれ食べへんじゃん、ストロベリー。じゃあ、ストロベリー。これ、すごい、マシュマロ。マシュマロ。この後食べられたら、帰ってきたら、待ちます。いいですよ、使いますよ。何をしたいんですか。おー、生クリーム。やばい、めっちゃ出してます。ニッカースクリーム。うわー、やばない、このちょっと皆さんやばくないですか。うちの奥さん、パラスプレー大好きなんですこの量やばいでしょ。見てみなさい、叱ってくださいよ、皆さん。本当にこれの量やばいっしょ。じゃあね、このデザートいただきたいと思います。はい、奥さん、スイーツ全種類取ってきましたけど、どうです、今の気分。最高ですか。最高ですね。最高ですか。じゃあまずどれからいきますか。はい、どうぞ。生チョコ。はい、じゃあいただきます。はい、じゃあ生チョコいただきます。どうですか。うん、おいしい。おいしいです。
これ美味しいわ。セブンのとちゃうわ。うん、うん、甘め、うん、ちょっと甘いかも、うん、ミルクチョコ、うん、美味しい。次、うん、こちら行きます。中から果物。あ、ほんまや、すごい。牛乳寒天。牛乳寒天。さっぱり牛乳寒天みたいな。うんうんうん、おいしい。おいしい。さっぱりやな。これプリンやったっけ？確か、ね、卵、ね、卵型で可愛いです。カラメルが上に乗ってる、ね、スプーンですね。スプーンですね。あ、硬い。硬い感じだな。あ、カスタードプリン。カスタードプリンですね。おいしい。おいしい。うん、おいしい。すごい美味しい、これ。うま、濃厚。これもう一個いける。やばいな。次。お、チョコブラウニー。ブラウニーですね。中は何か入ってる？入ってない。入ってない。入ってんのかな？ナッツ？ナッツ？ブラウニーだからナッツじゃない。マカダミアンナッツ。うん、ほんわかや。当てて。旦那さんに当てていただきましょう。やばい。私分かった。ヘーゼルナッツ。くるみ。くるみやな、間違いない。くるみや。やばいな。ブラウニーの中身はくるみでした。パチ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 。次、これ私無理なんで食べてください。無理なんすか？アプリコットですよね。アプリコットですか？あんずですよね、うん、ちょっとあのあんず系のケーキはちょっと怪しいので。はい、じゃああんずのアプリコットケーキ一口でいきたいと思います。いただきます。うん、どうですか？アプリコットジャム。あ、まあでも全然甘すぎる。うん、クリームさっぱり。うん、あんずが美味しいね。だそうです。うん、美味しい。次、これリンゴだよ。リンゴのケーキやった。はい、奥さん一口でいきました。あー、リンゴジャム。フルーツタルトとカップケーキとブッシュドノエル。よし。一口でいきました。うん、ぶどうかな。ぶどう。クリームどうすか？ちょっと甘め。甘め。次、次ブッシュドノエルです。メリークリスマスって書いてる。メリークリー。見えない。あ、そうした。くっさ。はい、メリークリスマス。お、美味しい。どうですか？濃い味。チョコだけの味？うん、濃い味。カカオのビターな味する。割と。あー、確かに、うん、ちょっとダークチョコ系、うん、美味しい、これ。うん、美味しいです。カップケーキ。
ごいすごいすごい。カップケーキってだってこうやって剥くんじゃない？確かに。おお、綺麗。クリスマスツリー、ね、ツリーみたいね、本当にモミの木みたい。はい、かわいいね。いただきます。どうすか、ピスタチオクリームとかそういう系？抹茶クリーム？抹茶？抹茶なの？へぇ、口がいっぱい食べれない。おいしい、おいしい。抹茶クリームがいい感じ。へぇ、どっちからがいい？最後やっぱそのこっち？やばいぐらい入れたやつ。ホワイトチョコなんかな、なんか茶色？ホワイトチョコって書いてたで。混ざってる？なんか混ざってる。途中で混ざったかもしれない。白でもない黒でもないグレーだっていうやつが出てきたのかもしれない。クリーム色。クリーム色？クリーム色、はい、クリーム色です。はい、いただきます。いただきます。甘じょっぱくて、いや、チョコの味わかんない。消えた。うん、パイナップル、パインの酸味が立ってる。酸味と甘みで買った。うん。皆様お待ちかね、お待ちかね。はい、そうです。うちの奥さんやばいんです。カラースプレー抹茶かけてるんです。あ、固まっちゃったチョコが。あ、マジでやばい。皆さん固まっちゃった。え、やばい、マジでやばい。あ、ママシマのチョコミント。嘘、わかんない、なんか濃い風味がする。いや、わかんない。はい、マシュマロチョココーティング、チョコフォンデュしたマシュマロに生クリームに、大量のカラースプレーです。いただきます。幸せ、最高。うん、最高だそうです。え、どうしよう、何でおこっちだ。どうしよう、明太子かな、やっぱり。明太子、鮭かな。え、わさび茶漬けじゃなくて、鮭にわさび。あ、はい、ありがとうございます。すいません。OK。 OK。 じゃあ、出汁を。ほぼいる。出すな。お茶。はい、締めのお茶漬けでございます。はい、奥さんは明太子ですね。で、私の方が鮭です。はい。炙り明太。炙り明太か。炙り明太でした。でね、締めと言ってるんで、スイーツをね、全種類食べた後にお茶漬け食べてます。はい。いただきます。うん。うん、うんうん。おいしい。おいしいわ。うん、いいお味で。うん、うん、だし、これなんだ、だしかな。お茶、うん、美味しいわ。こんな感じっす。でもそろそろお腹が減ってそう。うん、やばい。あの、マジで美味しすぎて、ほぼ全種類食べました、ご飯。カレー食べてない。あ、カレー食べてない。ジャンキーのやつは食べてへんの。フライドチキンとか。食べてた。照り焼きソースかけて。あれ、ポテト食ってたな、それ。その前に食べる。全部いってるやん。はい、ということで、ザ・パークフロントホテル、ユニバーサル・スタジオ・ジャパンの中にあります、アーカラというね、レストラン。
そちらでビュッフェをねいただきました。めちゃめちゃ美味しいです。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで、アーカルさんの方でご飯してきました。すごく美味しかったですね。めちゃめちゃ美味しかったです。もう大満足っていうか、もう本当に食べ過ぎてやばいっす。はいもう本当に奥さんともねめちゃめちゃ食べて2人とも大満足ですね。はい、ということでね、今回はねホテルのレストランでご飯をしてみました。ね、こんな感じでパークの方には入らなくても結構楽しめる感じになっております。はい、ということで今回はこの辺りで失礼いたします。じゃあバイバイ。